チャモロ音楽の世界へお越しいただきました。坂道上がってくるの暑かったと思います。だいぶ前にいらっしゃった方も少しクールダウンできますのでね。はい、ここから30分はですね、チャモロ音楽の世界を楽しんでいただければと思います。後でご紹介しますけれど、今日は特別にですね、チャモロの方をしています。で、普段私今日実は会うのは今日初めてなんですね。で、私はこのグループリーダーですけど、そのグループのリーダー同士はもちろん交流があって、でも今日いらした家族初めて会うんですけど、私歌を歌えるからジョインしてみようかなって打ち合わせをしまして、おちっちゃな女の子たちが、やっぱり日本の多くのオーディエンスの前で歌うのはやっぱ緊張するんですよね。でもチャレンジしてくれるそうなので嬉しいですよね。国を越えてこうやってジョイントできるっていうのは素晴らしい国際交流ですし、文化交流だと思います。これがやっぱりどんな文化であろうと同じだと思うんですね。お互いの文化を尊重し合って楽しんでみたり尊敬してみたり、それを取り組んでいる人の姿を一緒に味わうということで、今日は皆さんに来ていただきありがとうございました。どうぞ涼しいです。眠くなったら出てください。それもね、私たちはいい票がこらえますから、気持ちいいんだな、私たちの音楽をお届けするのが気持ちいいんだなと思いますし、楽しくなっちゃったら楽しくなっちゃってる手拍子も全然構いませんので、ここはコンサートホールじゃなくて博物館のサロンコンサートでいいところですね。サロンですのでお好きにどうぞという感じですね。楽しんでいただければと思います。これからパフォーマンスをするのはグマパマグーンタノザニタシグマおうち、パマグーン子供、タノ土地、タシ海、大地と海の子供たちということで、私は帝京大学教えてます。で、ほとんどのメンバーが元私の教え子です。そしてみんな卒業して多くが、小学校の中学の先生をしてます。普段先生です。彼はクリエイトの店長です。はい、でそういう自分のね、進路を歩みながら、続けてチャモロダンスとかこの文化交流を楽しんでいる姿の、若者の姿も一つの嬉しい姿じゃないかなというふうに思います。どうぞチャモロダンスの世界、群馬パマグーンタノザニタシのお届けする、音楽世界を楽しんでいただければと思います。どうぞよろしくお願いいたします。まずはじめに、古い時代、私たちが古典と呼んでいる踊りを披露します。クルと呼ばれる貝の音色とともにマリアナの世界に入りましょう。マリアナの東西南北から人々を集め、寄り添ってカヌーを漕ぎ、人生を楽しむことを表現します。歌詞に出てくる地名は実際にある地名です。どんな地名があるのか聞いてみてください。次の曲、プーナとプンタンという神々の話を表現したものです。生命や土地、星々がどのようにプーナとプンタンによって作られたのか、ハンドモーションで表現します。左目は月となり、右目は太陽となる。プーナとプンタンが生命を誕生させた様子を迫力のある踊りから想像してみてください。語り継がれてきたマリアナの神話を歌とともにお楽しみください。古典の最後には先祖に向けた曲があります。先祖を敬い、土地や川、ココナッツなどさまざまなものを大切に使おうという気持ちを表現します。身の回りのものを大切に使おうという気持ちを荘厳な雰囲気から感じていただければと思います。では、フルの音に耳を傾けましょう。Sumai, agak, umat dan samar, soalnya lahan marah.
はいかがだったでしょうか。次はグアムがスペイン統治の影響を受けたダンスを披露いたします。1521年にマゼランがグアムに上陸し、1565年にスペインがグアムの領土を宣言いたしました。それ以降333年もの間、スペインによる統治が続きました。現在グアムやマリアナ諸島の多くはアメリカ合衆国に属しておりますが、風俗、習慣、宗教、言語などにスペインの統治の影響が色濃く今も残っています。チャモロダンスではスペイン時代の影響を強く受けた時代を表すダンスをスパニッシュと言います。踊り手が身につけている華やかな衣装にもその影響が見られます。今回は2種類の衣装、メスティーサとスカートを披露いたします。館内にもうご覧いただいたかと思うんですけれども、衣装展示ございますので、ぜひご注目ください。これから披露する4曲はスペイン統治下でのチャモロ文化の価値や、考えを維持し続ける強さ、そして支配者の文化をも吸収し適応しながら生き続けるチャモロの人々のしなやかさを表現した曲です。ぜひスライドの曲の意味もご覧いただきながら、スパニッシュの特徴でもあるギターのサウンドとココナッツを使って織りなす三拍子のリズムをダンスとともにお楽しみください。皆さんも手拍子で一緒に楽しみましょう。ハッパケーハッパケトールマレカワユハッパケトールマレセンキューハッパケーハッパケーハッパハッパハッパネエスキエスキパセペケイササリハナゴゴゴクラティブサモルカゲマザロメシサハWelcome to Japan. They are national executive to Japan. Welcome to the university. Welcome to Japan.
します。それでは、スパニッシュの踊り、音楽いかがだったでしょうか。スペインに統治をされた333年間が、どれだけ、グアムのまたマリアナのそしてチャモの人たちの文化を、変えてしまったのか、それは展示とそして今の前半の部分と今の部分のダンスを比べてみていただいても一目瞭然かなというふうに思います。それだけ習慣というものは、人々のさまざまな大切なものを変えていく、そういったメッセージも同時に受け取れるんじゃないかなと思います。ここからはですね、展示にもありました。そして中山の方からは、あまり悲しいメッセージを伝えすぎるのはというところのお話があったと思いますけれども、ただその歴史に向き合うというところも、私たちは、真剣に取り組んできました。前のスライドも見ていただければと思いますが、グアムはですね、日本統治時代に、大宮島、第9島、第9島と呼んだ人も中にはいるみたいですが、大宮島、というふうに名前を付けました。島のそれぞれの地名もですね、日本流の呼び方、地名を日本の音で言うとどういう音に近いかということで全部日本にあるようなですね、名前に変えた、そういう過去もあります。次のスライドをお願いします。はい。この4つの写真から分かるように左上が、田植えをしている様子ですけれども、これはもう日本人にとってみればとても馴染みのある光景、今のこの時期ですともう田植えが終わっている頃かと思いますけれども、同じぐらいの時期にはこういうふうにですね、監視体制のもと、チャモの人たちに、こういうふうにですね、やり方を教えるところから、始めました。そして、右上の方はですね、兵士がいる中で子どもたちや、戦争に行って、残っているその家族ですね、そういった人たちが集められている、写真ですけれども、こういう日常も広がったということです。右下はですね、島民に対して日本語教育を強制するというところです。写真がちょっと遠いのでもしかしたら後ろの方は見えないかもしれませんけど、髪型なんか注目していただくと、バッサリと髪を切って、切られているんですね。チャモの人たちは髪を大切にしてきた、特に女性なんかは長い髪の毛を一つ象徴といいますか大切にする人が多いんです。ただ日本軍に、占領され統治をされた時には、肩の高さまで、切ってですね、おかっぱ、男の子は、ポーズだったり短い髪の毛を矯正させる、そういうところから、日本流の生活っていうのが、強いられてきた、そういう過去があります。そして左下ですね、展示にもメッセージがすごくダイレクトに伝わるような写真があったかと思うんですが、痛ましい、そして悲しい思いが込み上げてくるですね、そういう資料なんかも残っています。現地のチャモの人たちは、そういう事実と、そして経験していなくとも家族から伝わるそういう話を大切に、今も向き合い続けています。日本でも夏になると、終戦何年という形でですね、テレビでも報道されたり、向き合うことタイミングってあるんですけれど、グアムでもそれは同じです。そしてグアムは実は今も終戦っていうことはないんですね。アメリカに実質統治をされている、そして基地が、グアムにはありますので、いつ戦争に巻き込まれてもおかしくない、そういう生活を毎日送っています。そういうことを考えると、日本統治をして、我々がその悲しい思いをさせてしまった立場として何ができるのか、何を考えることができるのかっていうのは私たちもこれから続けていきたいと思います。こうやって説明をしたんですけれども、だけれども今生きているチャモの人たちはいますし、今を生きている人たち、若者もいます。じゃあその今のエネルギッシュな、そして明るい未来を作ろうとしている人たち、そのメッセージが伝わるような曲を、これからですね、皆さんにお届けしたいというふうに思います。曲がですね、5曲、ありますので、ぜひ、楽しんでいただければというふうに思います。それでは後半、お付き合いください。よろしくお願いします。ガライリ
先ほどカヌーがありましたね。ガライティ、これからカヌーの曲をお届けします。前へ進もう、歩みを止めない、私たちは前へ海の民として生きていくという曲です。Thank you.
スペインに統治されていた時の踊り、そして現代の踊り、ご覧になられていかがだったでしょうか。うなずいてくださりありがとうございます。私たちのグループはズマママドゥカノザイタシという名前です。で、最初にもありましたが、大地と海の子どもたちという名前で、日本でグアム政府観光局に認めていただいたチームの一つになっています。地域の方でこのようにお話をしたりとか、いろんな場所で、パフォーマンスをしたりとか、さまざまこれまで皆さんに見ていただくことをしてきました。で、グアムに行ったりサイパンに行ったりして教わった曲をこうやって今皆さんにお見せしています。その中で、今日はアメリカのタコマの方からチャモロダンスチームの所属している家族が来てくださったので、少し紹介したいと思います。Buenas todos, como de Tomoshimasa de Guamのこれ育ての茶物です。今日本に住んでいますので。今日紹介しますので、ワシントンから参りました。日本に遊びに来て、家族と一緒でご主人と息子、娘がもう一人がクロールしてるから。お母さんがシャンって言いますで、上の娘が、マヤナっていうんですね。それとマイっていうんです。ご主人向こうです。Nice t-shirts. Nice t-shirts. My name is Shannon, and I'm from Washington, from the U.S. And we came down here to visit and meet Saina and her Guma. Thank you for allowing us to participate, and we're very happy to be here. When did you come here? Yesterday? Yesterday. Last night. Last night. Yeah.
But Sizu maasi and arigatou gozaimasu.最後に皆様の大好きな幸田さんをお呼びしたいと思います。幸田さん。誰だこいつはというふうに思われている方も多いと思うんですけど、僕たちが学芸をやっております幸田と申します。調査とやっていただきました先生や踊っていただきた皆様とは実は2018年にも一緒に展示をやっておりまして、もう6年前になります。でその時はですね、もう立派になって学校の先生になったりパパやママになって子供まで連れて一緒に踊ってくれるんですけど、彼らはまだ学生でした。ただそれが6年を経て先生やその社会に目立った OB、OG、さらに地域の方や今日は一般の方、さらに今日は実はこれ文化財保存修復学会という全国学会があってて、学会関係者の先生方を招いてもうみんなで音楽の研究成果について楽しく共有できるっていうこの機会は本当に大学博物館最高だなと思ってますので、これからの帝京大学総合博物館よろしくお願いします。今日は盛り上がっていってください。よろしくお願いします。Oh,
seguir Martin para ir a todo mundo. Golf em linguagem de Japão. Golf em Bangladesh. Having financial visit Saina Masi. 皆さん今日はありがとうございました。これからも私たちは、グアムの人、そしてチャモロの人、マリアナ諸島、そしてアメリカ本土に、過ごしているチャモロの人たち、視野を広げてですね、これからも草の根交流として、国際交流を続け、皆様に何かの研究成果や、活動の報告ができますように、これからも、日々精進してまいりたいと思います。まだこの後お時間許すようでありましたら、展示をですね、ゆっくりご覧にいただいて、ご質問等ありましたら、聞いていただければと思います。今日はありがとうございました。Thank you so much again. We really appreciate you for having me today. So it's a great opportunity to be together. Thank you very much. ありがとうございました。Dakudashi Juice Mercy. ですね